インディーカーシリーズ第15戦、インディージャパン。今日は決勝のレポートをお届けします。ロジャー安川選手、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。とうとう最後のインディージャパンが終わってしまったんですけれども、どうでしょう、レースご覧になって、今どんな気持ちですか？そうですね、まあ本当にこれでね、終わってしまうのかと思う寂しい気持ちがやっぱり一番大きいですし、はい、まあ、それと同時にね、今回どうしても仕事が重なってしまって、僕、現地に足を運ぶことができなくて、長年ずっと応援し続けてくれたファンの皆さんにも、なんていうのかな、さよならっていうのもすごい寂しいことなんですけれども、一番最後のレースを盛り上げることができなかったっていうのは非常に悔いに残ってるんですけれども、はい、ただね、オーバルではなく、ロードでやるレースっていうまた違うインディーを見て楽しむことを皆さんできたのかなっていう感じですかね。そうですね、はい。ということで今安川選手が言ったようにですね、今回はロードコースのレースとなったわけなんですけれども、63周中なんと62周もですね、スコット・ディクソンがぶっちぎりの速さを見せて優勝しました。ミドオハイオに続くですね、今季2度目のポールトゥウィンということになるわけなんですけれども、通算27勝目を達成しました。なんとこのツインリンクモテギではですね、参戦10年目で優勝した2009年と同じポールトゥウィンでまた今回も勝ったわけなんですけれども、どうでしょう安川選手、ディクソンがオーバルとロードの両方を制したドライバーになりましたよね。そうですね、まあ、このコース自体結構シンプルな構造だとは思うので、はい、そのドライバーとしてはテクニカルに難しいっていう部分はなかったと思うんですけれども、今回データがそんなにない中、ファイアストーンの方で持ち込んだタイヤが非常にコースの構造とマッチングしていなかったのか、結構ドライバーみんなその全体的なグリップに悩まされてて、はい、そんな中そのうまくこうマシンを操ってスピードを保っていたっていうのがこのディクソンとウィルのこの2人だったと思うんですけど、その中でもやっぱりディクソンは失うものもなく、まあ、なおかつ先週2人目の子供が生まれたばかりでですね、落ち着いてレースに専念できるっていう部分があったのかなっていう気もします。なるほど、はい、はい。で今話にも出てきたウィル・パワーなんですけれども、最終的に2位でフィニッシュしました。そして2年連続でロードコースのシリーズチャンピオンということになったわけなんですけれども、そうですね、その、まあ、レース後のコメントでも言ってるんですけど、とにかくこのコースパッシングポイントが多そうに見えときながら、なかなかその相手を追い越すことのできないコース、はい、そんな中スコット・ディクソンはもうパーフェクトと言ってもいいようなレースをしてましたし、特にダリオのポジションを考えると無理しないでしっかり、はい、まあ、2位でゴールするっていうことが重要だったと思うんですけれども、まさかね、本当に1ヶ月前の状況を判断するとオーバル入る前に今度また追われる立場になってしまった、っていうことは本人にとって実際良かったのかどうかっていうのが、まあ、次のレースでちょっと見えてくると思うんですけれども、はい、ただまあここでね誰を追い越したっていうのでちょっとチームとしてはね、はい、ほっとしてる部分はあると思います。そうですね、はい。で3位でフィニッシュしたのはマルコ・アンドレッティでした。なんと今回ですね、予選10位からスタートしてですね、上位勢がみんなレッドタイヤでスタートする中、ブラックで走っていったんですね。アレックス・タグリアーニも同様に逆のタイヤをチョイスして予選15位から4位、そしてオリオール・セルビアは予選16位から5位でフィニッシュしたんですけれども、見事作戦がハマったっていう感じがしたんですけれども、どうでしょう。そうですね、まあ、最初のスティントどうしても他の、まあ、レッドに対してブラックでかなり苦労してマシンをねじ伏せて抑えてたっていう気はするんですけれども、はい、そこをちゃんと踏ん張ってねスティント走り切って、で、まあ、残りの2スティントでスピードを、まあ、他のドライバーよりも速いペースで走ることができたっていうのは非常に、まあ、彼らにとってはプラス要因になったと思いますし、まあ、あとはそのトラックポジションですかね、はい、他のドライバーとは違う作戦に入ったもののいろんなタイミングがうまく重なって、まあ、なおかつあとは事故に巻き込まれずにしっかりと走り切ったっていうことが3位フィニッシュ、4位フィニッシュっていう結果になったと思います。そうですね、はい。で一方の日本勢なんですけれども、今回佐藤拓磨選手はですね、予選11位からのスタートとなりました。まずは佐藤拓磨選手のレース後のコメントから聞いていただきたいと思います。上がったり下がったり、素晴らしいレースでした。でもなんかコース上で抜いて抜かれてっていうよりはなんかアクシデントがあって、それによってこう、まあ、思わぬ苦戦というかポジション戻すのにまあ苦労したり、まあ、最初のスタートは割とあの
非常にその前方が速いペースでスタートしたので、まあ、全然こう2列隊列にならずにスタートして、本当にまあそういう意味ではこう何のオーバーテイクするオポチュニティなくスタートしてしまったんですけど、まあ、その後まあ順調にこうレースを重ねていって、まあ、ヘアピンで JP がね内側に入ってきて、まあ、もちろん僕としてはまあ十分スペースを与えたつもりなんですけども、まあ、彼としては止まりきれずに外にはらんで、まあ、2人ともヘアピンの外にね押しやられてしまって、まあ、そこでもほとんどこうレースが、まあ、大きく僕の場合はダメージを受けてしまった。で、まあ、それによってちょっとトラックロットも上がったりして、まあ、レース中盤以降ちょっと苦しい戦いだったんですけど、ただまあ何度かね、まあ、集団の後ろに追いついてはこうオポチュニティを待って機会を待って、で、まあ、少しずつこう順位を上げて、そうですね、まあ、最後のリスタートは自分としてはまあ非常に良かったというか、まあ、決まったつもりだったんですよね。ラインを越えた時にはもうすでにあの、まあ、前の車で EJ を抜いていたし、まあ、タグリアーニでしたよね、だったんだけども、もう並ぼうかという勢いだったんですけど、まあ、1コーナーに向けて、まあ、ちょっとバックをする形で彼の真後ろに、でその時はポジションとしてはもう完全に僕の方が前だったんですけども、まあ、外側から EJ がかぶせてきて、まあ、僕はもう目の前タグリアーニいるし内側もないし、まあ、すごい勢いで接近してきたので、まあ、どうしようもなかったです。でちょっと映像がすごい、まあ、僕ちゃんと見てないんですけど、最初のコンタクトはもうだから一番最初彼が僕の外側に来た時にもすでにあの当たってしまっていて、その後もちょっとどうしようもなかったですね。ステアリングもかなりぶれて、で、まあ、順位を大きく落として最後、まあ、誰か抜いたな、忘れちゃったんだけども、最後の2周で、まあ、1つだけ順位を戻してゴールという形でしたね。まあ、週末を通して、思い描くような、ね、これまでこういくつかのレースで見せてきたようなスピードが確かに乗っていなかったのは事実で、それだけにね、本当日本のファンの皆さんの前でいい走りというか思い切った走りをしたかったんですけど、それができなかったのがすごく、まあ、残念といえば残念です。はい、まあ、本当に悔しい結果になってしまった佐藤拓磨選手なんですけれども、ロジャー安川選手からご覧になっていかがでしたか？そうですね、そのやはり、まあ、2つの接触っていうのが最終的ないい結果というか上位フィニッシュにはつながらなくなってしまったんですけれども、はい、まずその、ね、JP の事故に関しては、まあ、すごくそのカメラアングル的にね微妙な判断っていうような気はしたんですけれども、まあ、JP は本当に初めてのレースだったんで、あそこで無理に強引に行く意味があったのかっていうのはあると思うんですけれども、はい、ただね、その最終的に JP が行けたって判断して動いたらタイミングが遅かったので、そういう部分ではその拓磨選手もね、お互いまあレーシングアクシデントっていう見解になると思うんですけれども、ただそのチームメイトの EJ との接触に関しては明らかにね、その EJ に今問題があったと思うので、はい、なんかそういうね、その最終的に結果につながらなかった要因っていうのがチームメイトの接触であったっていうことは非常に残念なことだと思いますし、そんな中ね、その10位で入ってこれてるっていうのがシーズン前半戦に言ったと思うんですけれども、はい、今年のね、その拓磨選手の違うところって、そういろいろ問題があってもリタイアで終わらず、まあ、とりあえずそのトップ10フィニッシュでも入ってくるっていう、そこがやっぱり去年とは違うところで、はい、まあ、最後のインディージャパンしっかりとまあ10位でゴールしたっていうことは、まあファンの皆さんも喜んでいたのかなと思います。そうですね、はい。で一方の武藤秀樹選手なんですけれども、最終的に18位でフィニッシュしてくれました。武藤秀樹選手に関してもですね、レース後のコメントから聞いていただきたいと思います。そうですね、まあ、後方22番手からのスタートだったんで、2周目にまずピットストップをして、まあ、変則的といいますか他の選手と違う作戦を取りまして、そこでペースを上げて走るっていうのがまず自分の仕事だったんですけど、まあ、それは結構ペースもよく、順調にといいますか、まあ、前のギャップを詰めて、で作戦としてはうまくいってるように思っていたんですけども、まあ、実際うまくいったと思うんですよね。自分の後ろを走ってた選手がイエローのタイミングで5番手6番手に上がっていたので、で自分がピットインした時にちょうどイエローコーションのタイミングでピットがクローズの状態が本当にラインギリギリのところでクローズっていうのが見えたんですけど、もう止まることもできなかったし進路も変えれなかったんで、ピットをまあ何も交換できないままスルーするような形になってしまって、でせっかくそこで気づいたそのマージンといいますかギャップも全て失ってしまって、でもう一度ピットストップしなきゃいけなかったので、
かなりそこで、まあ、自分のその作戦っていうのは、まあ、結果論ですけど裏目に出てしまって、でそこから集団からなかなか抜け出せない、ペース的には悪くなかったんですけど、ずっとチャンスを伺ってたんですけども、なかなか抜け出せない、そういう本当に厳しい逆に戦いを強いられてしまいました。で、まあ、19位8位と走っていて、ね、本当に申し訳ないなっていうか、あまりこう気持ちも乗らないようなそういう状態だったんですけど、まあ、日本のファンの人がせっかく来てくれてるし、最後までなんとか振り絞って走りました。で、まあ、最終ラップでちょっと接触とかあったんですけども、まあ、最後まで攻めて追われたんで、まあ、順位は良くなかったんですけども、まあ、最後のこのインディジャパンというレースに対しては出し切れたかなと思ってます。はい、ということで久しぶりのインディカーのレースで思うような結果を残せなかったんですが、ロジャー安川選手からご覧になって武藤秀樹選手のレースはどうでしたか？そうですね、まあ、ウィーケンドを通してその、まあ、ペースがいい時とそうでない時っていう、まあ、ばらつきあったと思うんですけども、まあ、そこがそのスポット参戦の非常に難しいところでもあると思いますし、その、まあ、本人からするとね、そのやっぱり全力で戦える、まあ、戦うっていう気持ちでチームとこういろいろ考えていかなきゃいけないんで、そういろいろ全体見た中でね、すごくいい仕事をしたと思います。で最終的にそのストラテジー変えて、その、まあ、チームメートのタグリアーニ選手のところまでのポジションに行けたかっていう部分は、はい、まあ、正直疑問はあると思うんですけれども、ただね、その2回目のピットストップで大きくロスしてしまうような状況になってしまったっていうのは本当にまあ残念なことですし、まあ、そこがねさっき言ったそのタイミング次第ではもっといい位置でゴールできたんじゃないかなと思うんですけれども、はい、ただまあね、しっかり走って完走して、まあ満足いく結果ではなかったと思いますけれども、まあね、自分が本当に出れない分本当に頑張れよとずっと言って応援してたんで、はい、なんとかそういう形になってよかったかなと思います。はい、ということでインディージャパンが終わりました。最初はですね、東日本大震災もあって本当に今年レースがあるのかどうかということもあったわけなんですけれども、あの原発の事故もあってですね、もうドライバーが来てくれるのかどうかというような心配もあった中で、最終的にはですね、みんなが来て日本のファンをですね励ましてくれるような素晴らしいレースになったと思います。最後にですね、日本人のインディージャパン最多出場のロジャー安川選手にですね一言いただきたいんですけども。そうですね、そのやはり今回現場に行って皆さんにいろいろありがとうっていうふうにご挨拶できなかったことが非常に残念だったんですけれども、はい、僕にとってもそのインディージャパンっていうのは非常に重要なレースの一つで、毎年ねその参戦できるように常に営業して頑張っていた中、思い出もいっぱいありますし、はい、インディージャパンでこうなんていうのかな、まあ、人間としても大きく育ったことっていうのはいっぱいあると思うんで、ぜひねそのこのまま終わらないでって思う気持ちは強いんですけれども、いつかはねまた修復してオーバルのレース日本で見れるように、はい、僕もねこう個人的に活動、アメリカモータースポーツをもっと広めていくような活動をし続けていきたいと思いますし、はい、あとはねその最後に一番思い出に残るレースとしては、個人的にはねその参戦するのに非常に苦労したんですけれども、皆さんの応援があって、まあ、プラスアルファその US レーシングでやっていただいた皆さんからのファンドで、はい、なんとか最後参戦できるようになって、結果にはつながらなかったんですけど、個人的にモテギでやったレースの中で一番乗れてたレースっていうことが僕にとっては本当にいい思い出なので、はいはい、またそういうレースができるように僕もいろいろ頑張っていきたいと思います。そうですね、はい、今それを聞いて僕らも本当に嬉しかったんですけども、あの時は本当大変だったなっていうようなことを今話し聞きながら思い出しましたよね。いや非常にドキドキしたレースだったのを覚えてます。はい、ということでまだまだ2戦続くので、ロジャー安川選手もまたスポッターとして復帰することになるかと思うんですが、最後の2戦もレポートよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。